このカップル。この子はいい。急に置いていきます。消えろ。いいとこ見せなきゃ。それ離れてて、ね、体が届け。やったね。ほら出口。あれ、7番街スラムへ抜けるゲート閉まってるな。開くのか。ねえ、少し座って話さない？いや、そんな時間は。クラウド、こっち早く。昔ここでお花を売ったことあるんだ。そうか。クラウドってクラスファーストだったんだよね。そっか。それがどうかしたのか。ううん、同じだと思って。同じ？誰と？初めて好きになった人。名前は？多分知ってる。魔法を浴びた者の瞳、ソルジャーの証だ。うん、知ってる。ごめんね、こんな話。もう行こっか。前、見なくちゃね。つながってるの。じゃあどうぞ。帰りは大丈夫なのか。大丈夫じゃないって言ったら。家まで送ろう。それって変じゃない？
大丈夫。実はもっと安全な近道があったりして。それじゃあもう行く？クラウドはアジトに戻ってバレットたちと合流して。でもこっちは大丈夫。私の蹴り見たでしょ。わかった。はいよよ。ダメ、ティファが最優先。ティファはその辺りの男よりずっと強い。コルネオは蛇みたいな男。どんなに強い女の子でもじわじわと締め付けて心をポキンと折っちゃうの。ティファが言ったのはそんな人と大勢の手下がいる場所ね。クラウド、大切な人でしょ。助けてあげなくちゃ。いらっしゃい、チョコボかい？そのチョコボ車に乗ってた子、どこ行ったか知らない？ああ、客じゃないなら帰ってくれ。こっちは暇じゃないんでね。俺たちも暇じゃない。なんだ、やんのか？何騒いでやがる。なん？なんだ、見ねえ顔だな。そのチョコボ車に乗ってた子、探してるんだけど。探してどうするつもりだ？もちろん助ける。その子がタイプなんだって。だから兄ちゃんも好きだね。と言っても結構連れてきたからな。どの子だ？特徴は？特徴？スタイルがいい。スタイルか。もしかしてティファちゃんか？そうだ。ふん、兄ちゃんも打ち抜かれちまった口か。でも残念だったな。あの子は当分出てこれねえよ。どういうことだ？あの子は特別よ。コルネオさんの屋敷に入ってオーディションを受けることになってる。オーディションって？コルネオさんが嫁を選ぶオーディションさ。ティファちゃんはコルネオさんの好みにドンピシャ。長年代理人をやってきた俺が言うんだから間違いないね。だから当分は屋敷から出られないってわけだ。もしかしたら一生出られないかもな。ドン・コルネオの居場所を知らないか？おい、なんだ、やっぱり面倒を起こそうって腹か？起こすなら勝手にやってくれ。俺を巻き込むな。帰れ帰れ。ああ、行っちゃった。とにかく街の中探してみよう。新人、こ
人には減便しなくていいから。いかなるものも拒まず、あまたの快楽があふれる街、ウォールマーケット。もちろんカップルも大歓迎。一緒に遊ぶもよし、別々に遊ぶもよし、働くもよし。さてさて、お客さんは？結構です。クラウド、行こう。どういった快楽をお求めですか？いらっしゃい。薬屋だが、アイテムも扱ってるよ。マイドリているはず。大丈夫かな、あいつ。調子悪そうだったし、やっぱ見に行った方が。でも、この路地って。やばいって噂だよな。たく、早く出てこいよ。銀行なんて名乗っているが、実態は小売貸しじゃねえか。ここで粗相したら分かってんだろうな。ノトレ人でも助けてやんねえぞ。腹が苦しい。例の件の後始末は。こんな裏路地まで来るとは好奇心旺盛だな。度胸に免じて見逃してやろう。今夜だけはな。あの、うちの若いのもですか？当然だ。コルネオやサムにつけ込む隙を与えるな。すぐに処理します。本当にいい天気。はい、街の上がりも相当巻き上げられているはず。やっぱりボールマーケットは恐ろしいな。なんだろう。おお、手のひらから全身に力が流れ込む。ポカポカすべすべで自分の体。の癖になっちゃう。ゲーマーは忙しかったな。そうね。何飲んだりや。看板見ただろう。マテリア屋だ。毎度。しかし贅沢だよな。二つの魔法炉が壊れたのに。最近偽の
多少は。申し訳ございません、ただいま準備中でございます。いや、遊ぶ金があっていいな。わ、何？あんたはリーフハウスの？ちょっと、なんでも屋さん、この町で人の素性を探るのはご法度ですよ。ここで何をしている？あ、実は私、子供の頃からダンサーになるのが夢で、夜はここで踊ってるんです子供たちには内緒にしてくださいね。出禁の客も多い、よく見張っておかないと。どうなってんだこの街は。もう一軒行こうよ。ここの知ってるか、この細い路地を抜けていくと。お前またに三つ橋とかに通ってるのか会社にバレない秘密のルートよ。ガラクタと酔っ払いが転がる獣道だがな。倒れてるわけじゃない。いいのか兄貴、コルネオに好き放題やらせといて。よくはない。頼む、あいつを、あいつを譲ってくれ。やめて、人を呼ぶわよ。知ったことか。ダメだ、この匂いだけで、召喚マテリアイスの召喚獣キャンデン、アレクサンダーを持ってるだろう。譲ってくれ。奥にいるやつ、大丈夫なのかね。ただの酔っ払いだろ。ま、珍しくもないか。コルネオは三人の実力だ。ここはな、ブラジコ、まあ、マコール。この花に、あの方へ。クラウドさん、研究のためならどこにでも赴く覚悟ですが、進捗はクラウドさん次第です。ご協力をよろしくお願いしますね。クラウドさん、新たな仮説を思いつきました。こちらのデータ提出のご協力をお願いしますね。クラウドさん、新たな召喚マテリアのバトルレポートを発行しました。召喚獣を倒してマテリアを完成させてください。クラウドさん、いつもご協力ありがとうございます。また新しいマテリアを開発できましたよ。引き続きバトルレポートのデータ提出をお待ちしています。とろける蜂蜜なんだぜ。マジハマうまいからマジで売る。なら売っといるしかないね。ここは俺の特等席だ。戦争の中で僕を味わうのが好きなんだ。うっさい、落ちる。無視すんなよ、マジ一回食ってみろって。服を選ぶのってどうしてこんなに楽しいのかしら。
今の俺には癒しが必要なんだ。甘い蜜のような癒しが。チョコボの形をした。ところ。これは大バカだ。ああ、入るべきか入らざるべきか。俺ってこんな時文学的になっちゃうんだよな。わかるかこの感じ。おお、同類かよ。もしかして楽しいことの後は罪悪感やら自己嫌悪でめいっちゃうタイプか。でもそれは一時のことで、すぐにまた。あ、なんだ質問か。ティファを見なかったか。ティファ、愛しいその名を知るあんたは誰だよ。え、てかティファがここにいるのか。なんで、なんでよ。もしかして俺を追ってきたのか。街を出ないでジョニーってよ。こうしていられない。ティファ、ティファ、ティファ。あの人何。気にするな、知らなくてもいい。いや、危険に備えるって大事ですよね。あんたもモンスター保険一口どう。なんだ、俺たちの保険に興味津々か。なら最高額のスペシャル保険契約しちゃう。いや、危険に備えるって大事ですよね。いやいや、B氏はマニアックすぎるから。いやいやいや、A氏に言われるのは心外。ミアンのショーがある日。立てよ、親父。あと一杯。この店こそ知る人ぞ知るウォール。この花に、あの花に。切れてるよ、ナイスカード。ここまで来るには汗だけじゃなく、ここがあの有名な。食べ始めたら止まらない。美味しさが加速する。ここもダメだよ。ここは星取りよくないんだよ。違った、財布を忘れちまった。言うだけだ。土産物は。どうもどうも、私シンラレコーズからデビューしたもののヒットには恵まれず、苦節7年。今も地道に営業を続けている歌手でございます。こちら新作なんです。よろしければどうぞ。君との距離。大体お前一緒に酒止められてるだろ。もしより自分の命の心配をしろ。チョコボ豆のポップ、伝説の鳥の道よ。ようこそウォールマーケット一の武器屋へ。どうぞごひいきに。
ーケットが壊れる。今は休戦条約を結んでるな。神羅の輸送艇ゲブリカ、あれ見て、コルネオ、あそこだね。ああ。おい、それ以上近づくな。男に用はない。人を探している。お前、ウォールマーケットは初めてか。だったらなんだ。屋敷は立ち入り禁止だ、特に男はな。はいはい、じゃあ私。女の場合はもっと面倒だ。あ、でもレズリーさん、なかなか可愛いっすよ。なかなか？なかなか程度じゃ難しい。ならない。ここがどういう場所なのか知ってるのか、エアリス。レズリーさん、やっぱり可愛いっすよ。スタイルはともかく。クラウド、私暴れていいかな。いや、代理人から推薦状をもらえ。そうすればオーディションに出られる。代理人って？ウォールマーケットにはコルネオさんの好みを熟知した3人の代理人がいる。まずチョコボ小屋のサム、そしてテモミヤのマダムマム、最後がミツバチの館のアニアンクーニャンだ。全員一癖も二癖もある連中だ。推薦状はおそらく簡単じゃない。そっか。でも、うん、わかった。ありがとう。どうしても入りたいなら代理人を頼れ。エアリス、本気なのか？他に方法ある？でも話は聞かせてもらったぜ。ティファはコルネオの屋敷にいるんだな。え？でもってコルネオの屋敷に入るには代理人の推薦状が必要ってわけだ。はあ、いいか、ティファを助け出すのは俺だ。よし、待ってろティファ、今行くからな。話ちゃんと聞かない人だね。ああ、その分約束もあるけど。これは大馬鹿だ。これはママがいるから。チクショウ、アニアに会うはずが。ここか。なぜ俺は、だね、あんなこと。俺が話してしまうしょ。でもエアリスはここで待て。すごかった。え、どうして？私も行くよ。でもだってクラウド交渉できないでしょ。咲き乱れる花のように誘惑して。うわぁ、いらっしゃいませ。あ、どうも。
オールマーケットが誇る最高のエンターテイメント、ミツバチの館へようこそ。ハニーガール、またはハニーボーイのご指名はありますか？アニアンクーニャンに会いたい。当店のナンバーワン、アニアンクーニャンですね。ではご予約のお名前を頂戴してよろしいでしょうか？いや、予約はしていない。それは大変申し訳ございません。現在アニアンはご予約のお客様で、向こう3年間は埋まっておりまして。そんなに？俺たちはただ会って話したいだけだ。オーディションの推薦状が欲しいの。そういうことでしたか。しかしどちらにしてもご予約がないことには。そこをなんとか。ごく稀にアニアンが気に入ったお客様をお呼びすることがございますが、お客様からはどうすることもできないかと。申し訳ありません。仕方ないね。他の人当たってみよう。俺の花束マイハニーに届いたかな。着きましたぜ。空いてないみたいだね。ポカポカスレスレで自分の体じゃないか。一括銀行の経営を抑えました。あはー、やっちまった。俺のバカ、大バカ野郎。この街で我慢なんかしたらダメダメ。なんだ、またお前らか。何度来ても同じだぞ。帰れ帰れ。違うの、私をコルネオのオーディションに推薦してほしいの。なあ、どうかな。いいぞ。本当？ああ、次があったら姉ちゃんを推薦してやるよ。それじゃあ間に合わない。今回はダメ。今回？無理無理。ティファちゃんっていう逸材を送り込んでんだ。でもティファじゃなくて私が選ばれるかもしれないでしょ。そんなに推薦が欲しいのか。欲しい。じゃあ勝負するか。さて、裏か表か。当たったら姉ちゃんを推薦してやるよ。外れたら迷惑料を置いて帰んな。やめておこう。なんだ、つまんねえな。はい、表。え？ん？残念、裏だ。まあ正直言って姉ちゃんは可愛いけど、コルネオさんの趣味じゃないと思うぜ。それでも諦めきれねえなら他のやつを当たるんだな。そのために代理人が3人もいるんだ。じゃあな。待て、そのコイン見せてくれないか。ふん。やっぱりな、裏も表もない。ずるい。ウォールマーケットへようこそ、というわけか。負けないから。
れてる？らっしゃいませ、らっしゃいませ。機械が自動で打ってくる最新店だよ。待ち合わせ場所はここのはずだけど。言い掛かりつけるくらいよ。貧乏人はちょっと高いな。ボールマンと恐ろしいぜ。くそ、銀行の裏通りであんなことをしてるなんて。あ、うん、いらっしゃいませ。お二人ですね。どうぞこちらに。本日はどういったもみにいたしましょう。もみ？あら、ご新規さんでしたか。うちは手もみ屋って言いましてね。人間手が疲れてるとろくに金勘定もできやしないでしょ。そんなお客様の疲れをもみもみと手と手の濃厚なスキンシップで解消させていただきます。というわけで本日はどういったもみにいたしましょう。俺たちは客じゃない。と言いますと？私をコルネオさんのオーディションに推薦してもらいたくて。まったまった、ちょっと黙りな。勝手に口開くんじゃないよ。はぁ、ったくまた変なの来たわ。ちょっとばかし若いからって許されるとでも思ってんのかね。で、なんだって？頼み？あのね、お二人さ、うちは手もみや、もんでなんぼの店なの。客として来たわけじゃないの。てめえら、頼み事があるならまず客として揉まれるのが筋じゃねえのか。ああ、あんた名前は？クラウドストライフ。手を出しな。え、早くしな。お、男の力強い、それでいてしなやかなって。いいわクラウド、あんたが誠意を見せなさい。話はそれから。さ、どのコースにするんだい？じゃあ奥の部屋までいらっしゃい。クラウド。リッチなお客にはふさわしいおもてなしを。まずはハンドクリームを指の一本一本にねっとりと丁寧に塗り込んでいくからね。それじゃ指先からいくよ。ほら、力抜いて、悪いようにはしないからさ。うん、あら、痛かったか？いや。次は、指の付け根を揉んでくよ。凝り固まった老廃物を、どんどんと流していくからね。声出してもいいんだよ。我慢は体に毒だからね。最後に手のひらのツボを優しく刺激していくよ。こんな風に。あ、いや、どうしたんだ、声が漏れてるな。ここが気持ちいいのかい？ここはどうだ、それともここかい？ああ。気に入ったらまた来てちょうだい。はい。どうだった？ん？大丈夫？ああ。クラウド、変だよ。そうか。絶対変。
生になりそうかい？さてと、誠意はしかと見せてもらったよ。じゃあ頼みってやつを聞こうじゃないか。私をコルネオさんのオーディションに推薦してほしいんです。そりゃ随分と物好きだね。ふーん、まあいいだろ。本当？ただしその格好のままじゃダメだよ。え？そんな貧乏さい格好した女を連れてったとあっちゃ代理人としての信用に傷がついちまうからね。この服ダメ？動きやすそうでいいと思う。それ褒めてるの？あんたらイチャつくなら店の外でやってくれ。あ、ごめんなさい。でも服どうしよう。心配しなさんな。私がコルネオのハートを射抜く服を見繕ってやるよ。払うもんさえ払えばね。いくらだ？ざっと100万といったところで、あんたらが払えないってことは百も承知さ。だから提案があるんだよ。この町には地下闘技場があってね。クラウド、あんた私の推薦で出場しな。そこで優勝できたらエアリスをとびっきりの美女に仕上げてやるよ。賞金が出るのか？うん、推薦人の私にね。どうだ、乗るかい？わかった。いい返事だ。こいつを受け取りな。もう受付は始まってるからね。急いで闘技場へ向かいな。どんな大会かな？この町の大会だ。ろくなものじゃないだろうな。優勝できそう？そこは心配していない。強気もいいけど、足元すくわれないようにね。町の上がりも相当巻き上げられている。入場開始します。出場する選手は左手にお進みください。お進みください。会場が開くとバトルマニアの血が騒ぐぜ。ヤンブランドは出場しないのかな。キンラカンパニー直属のあいつらが出るわけないだろう。出たら盛り上がるだろうにな。自由席の人は大変ね。指定席買って正解だったろ。うちの品こそ隠れた闘技場名物、今は開店準備中だ。今からエントリーが？たっ、ギリギリだな。二人で出るのか？いや、俺だけ。二人でお願いします。推薦してもらうの私でしょ？だったら私も出る権利あるよね？じゃ、お二人さん、地下の控え室へ進んでくれ。降りるね。どこまで続いてるんだろう。何人ぐらい参加するのかな。クラウド、
緊張してる？いや。だって口数少ないから。あんたは少し緊張した方がいい。おい、こっちだ。急げ。ミッドが中でもひときわ輝くきら星ウォールマーケット。あなたの欲望を受け入れ叶える街ウォールマーケット。あなたの誘惑に目移りすることなく集いし皆様、ようこそお越しいただきました。ご安心ください。今宵世界で最も熱い場所はウォールマーケットのまさに今ここ、地下闘技場で間違いありません。優勝賞金はなんと100万ゲル。ルールはたった一つ、相手を叩きのめす。寒風の紐でに打ちのめす。勇者だ、知恵道博士。舐めさせた者だけが、最後まで立っていた者だけが賞金と名誉を得るのです。さあ、血に飢えた野獣どもが放たれる瞬間を今か今かと待ち望んでいます。大変長らくお待たせいたしました。異種格闘デスマッチコルネオ杯を開催いたします。なんだかすごいとこに来ちゃったね。お前たちの控え室はここだ。あんたたちか。どうしたのその顔。少しばかり金が必要になってよ。前座試合に出てみたらこの有様さ。あんたらもやべえところに足を踏み入れたな。悪いことは言わねえからさっさと逃げた方が身のためだぜ。クラウド、エアリス組、まもなく試合が始まります。入場ゲートまでお越しください。逃げる気ないよね。コルネオからの差し入れさ。何でも飲めば立ちどころに元気になるんだと。飲んでおけばこんな結果にならなかったのかもな。よかったらあんたたちにやるよ。どう？ドロッとしてる。へえ、私は飲まなくていいかな。準備はいいか？せいぜい死なねえようにな。さて、次はなんとカップルでの出場だ。なんたるバチが。しかも初参戦。行きつかない。怖いもの知らずのカップルは果たして無事に帰れるのか。クラウド&エアリスの入場です。さっさと負けろ。入れ入れ。デートのついでかよ。姉ちゃん、しっかりサービスしてくれよ。なんか燃えてきた。対するはウォールマーケットが誇る猛獣使い。今宵のリングも彼らの食卓となってしまうのか。
本日はデザート付き。滴る赤、こぼれる姫、暴飲暴食猛獣、ブラッディーテイストの入場です。人じゃないの？はぁ、素人が？人じゃなきゃいけない規定なんてねえんだよ。さあ盛り上がってまいりました。人が猛獣にどこまで食い下がれるのか、皆様まばたき厳禁でお願いします。それでは1回戦第4試合、レディーファイト。曖昧すぎる。ああ、次はちゃんとしてるといいんだけど。いや、期待するな。用心していくぞ。クラウド、エアリス組、まもなく試合が始まります。入場ゲートまでお越しください。次の試合までしっかり休んでおくんだな。もうおしまいだ。運よく勝ち上がったな。ただ次はそうはいかないぜ。準備はいいか？ま、無理はしないことだな。続きましては準決勝第2試合です。まずは初戦をあれをあれよとすり抜けたラッキーカップル。ふざけんな、空気読めよ。クラウド&エアリスの入場です。廃墟からの刺客、盗んだものは数知れず。アウトローの街から弾かれたアウトロー。皆様、お手持ちの貴重品を今一度ご確認ください。極悪卑劣ベグ盗賊団の入場です。あの人たち、お前ら、こいつ、ここで会ったが、あこれめ、恨み、腹させて、恨み、100年、100年も経ったか、うるせえ、嫌がる、え、何、おっと、これはどういうことだ。
どうやら盗賊チームは8名でエントリーしたようですね。え、ずるい。ここはルール無用の闘技場。コルネオがいいって言ったらいい。オッケーが出てしまいました。わあ、めちゃくちゃ。だぜに無勢、ここに極まる。大乱闘が予想されます。皆様、見失わぬよう決して目を離さないでください。それでは準決勝第2試合、レディーファイト。調子に乗る。なかなかやるじゃねえか。そりゃそうさ、あたしがもんだからね。それにあの手、視線の一つや二つは超えてるね。ふん、この町じゃ珍しくもねえよ。ともかくお互い決勝だな。かけるか。はぁ、変わらないね。あんたいつか路頭に迷うよ。そしたら、またお前のところに転がり込むさ。人生で唯一の汚点だよ、まったく。アニアン様、あの殿方、美しいですね。ねえ。次、決勝だね。ああ。浮かない顔してる。相手がまともに来るとは思えない。うん、でもここまで来たらあと一歩。二人で頑張ろう。クラウド、エアリス組、まもなく決勝が始まります。入場ゲートまでお越しください。なかなかやるな。体をちゃんと休ませておくんだな。もう死んだふりしなくていいのか。お前らマジで強いな。うちに来ねえか。あら、減った。